こんにちは、武井恵美です。さっき風呂入ったんですけど、ヒゲ剃るの忘れちゃって、今すごい不精ひげがすごいすっげーチャリチャリしてる。まあそんなことは置いといてですね、僕は1990年生まれなんですよ。1990年生まれなんで、90年代が始まった年に生まれたんですね、僕。でもね、最近ふと思ったんですけど、90年代のことってあんま知らないなって思ったんですよね。生まれてから2000年までのこの間なんで、まあ赤ちゃんから小学4年生とか5年生くらいの間、まああんまりその社会の出来事とかそういうのに興味がなかった年だったんでね、あんま知らないんですよね。そこでね、思いました。90年代これをざっくりでいいんで調べてみようと。まずはね、1990年ざっくりと調べてみました。1990年の出来事。はい、これね、センター試験始まったのは1990年らしいんですね。僕もあのセンター試験受けましたけれども、あのセンター試験が始まる前は、あの共通一次試験というですね、テストをやってたらしいんですけれども、まあそのなんやかんやでその問題があってですね、あの90年からそのセンター試験という形であの試験開始したらしいんですね。でもね、なんかあの去年ニュースになってましたけれども、センター試験っていうのは今後なくなるらしいんですよね。あの新たにその達成度テストっていうようなテストを取り入れて、あの早ければ2021年のテストから入試から取り入れていくっていうふうに言われてるらしいんですけれども、ってなるとどうなんですかね。今って受験生って来年センターの季節だからみたいな、多分そんな感じの言い方だと思うんですけど、今後はだからあれですよね、来年達成度あるから、そんな言い方になっていくんですかね。あんまりしっくりこないですね。スーパーファミコンとかね、もう今の小学生とかって知ってるんですかね。そのスーパーファミコン、これがね発売されたのも1990年。これはちょっとね、あ、そうなんだって思いましたね。昔やってましたから。でその年にですね、あのスーパーファミコン発売されたんですけれども、あるゲームソフトもね発売されてるんです。何かって言ったら、ドラゴンクエスト4、これが発売されてるんですよね。ただそのドラゴンクエスト4、ドラクエ4は、スーパーファミコンではなくて、あのファミリーコンピューター、あのファミコンですね、スーパーになる前の、ファミコンソフトだったんですけれども、本当にもう大ヒット、でなんかドラクエのそのガイドブックみたいなあのやつがあったらしいんですけど、それもその年のベストセラーとかに、ベストセラーの上位とかに入ってくるくらい人気ソフトだったらしいんですね。知らない人は多分いないんじゃないですか。未だにそのね続いている人気アニメ、ちびまる子ちゃんね、このアニメが放送されたのも1990年。踊るポンポコにってあるじゃないですか、あの曲知ってます？僕あのなんかねすごく思い出があって、あのいとこのね、あのお姉ちゃんがいたんですよ。で昔そのいとこの、あのお姉ちゃんが高校生くらいの時に、あのなんかね田舎にいたんですよ、そのいとこのお姉ちゃんが。でその僕の地元に、僕の住んでるところにある高校にあの通ってたんで、あの居候みたいな形で、あの僕の家にいたことがあったんですね。住んでたことがあったんですよ、一緒に。で僕その当時あの本当に小学生とか、あ、小学生、保育園とか、そんくらいちっちゃかったんですけど、そのいとこのお姉ちゃんがその踊るポンポコにをね、あのよく聞いてたんですよね。それもあってね、その今ねそのちびまる子ちゃんとか踊るポンポコにを聞くとね、あの昔を思い出すんですよね。はい、といった感じでね、ざっくりと1990年の出来事を、調べてみたんですけれども、まあ、もちろんその他にもいろんな出来事があって、その中からちょっと興味があるネタっていうんですかね、興味がちょっと湧いたものをピックアップして、紹介したんですけれども、こんな感じの出来事はね僕の生まれた年にあったらしいんですよね。次ね、またちょっとなんか新たな視点というか、新たなテーマでまた1990年って何があったのって、何が流行ってたの、どんな年だったのみたいなことをね、ちょっと考えてみたいなと、ちょっと調べてみたいなと思うので、僕この後ね Wii U のソフト買ってこないといけないんで、じゃあ